映画ちびまる子ちゃんスペシャル動画リレーをご覧の皆さん、こんにちは。アンドレア役の中川大志です。今回僕が演じたアンドレアはですね、イタリアから来た小学校5年生の男の子でして、アンドレアのおじいちゃんはマルコという名前で、生前日本が大好きでよく訪れていたということで、そのおじいちゃんが大好きだった日本を見てみたいということで日本にやってきた男の子です。そしておじいちゃんと同じ名前のマルコ、マルちゃんに出会って、そこでマルちゃんと、桜家の皆さんと一緒に、ホームステイをして、10日間を過ごしていくという、そういう役どころになっています。僕の好きなシーンはですね、アンドレアがイタリアに帰ってしまう前日の日の夜ですね、に巴川の灯籠流しの、お祭りに2人で、マルちゃんとアンドレアが行くというシーンがあるんですけども、そこのシーンがこう、まあ別れを少しこう寂しく思うマルちゃんと、またいつかきっと会えるよねっていう、そのアンドレアとのそのちょっとこう甘酸っぱいような切ないシーンが、僕は本当にあそこのシーンが好きで、あの灯籠もすごくこう綺麗で、アンドレアとマルちゃんの灯籠が2つこう並んで流れていくので、すごくこう素敵なシーンになっているので、ぜひあの注目して見ていただきたいなと思います。それでは僕からのキーワードです。キーワードは背です。キーワードを集めると素敵なプレゼントがもらえます。詳しくは映画ちびまる子ちゃん公式サイトをご覧ください。映画館で待ってます。バイバイ。僕の家にいろんな国から友達がやってきたんだよ。マルコたちの前に現れたのは世界の国の子供たち。こんにちは、マルコです。マルコ、僕はマルコが好きです。さくらさんばっかりずるい。なんと彼らはみんなの家にホームステイすることになったのである。おかわり、アミーゴ、踊りましょう。ハマちゃんのパパはカメラマン。ノーノー、あなたハマ人。これはハマジ。何？もっとマルコを知りたいです。そんなこと急に言われても。アンドレア君、このマルオスネオの家にいらしてください。マルオよりマルコです。何ですと？ズバリショックでしょう。アンドレアはどうして日本に来たの？それは会いたい人がいるからです。繋いだ手の優しさが懐かしい記憶に。一緒に笑って過ごした楽しい日々。何をお願いしたの？マルコにまた会えますようにって。この冬、マルコの出会いと別れが日本中を感動の涙で包み込む。アンドレア、行かないで。マルコ、笑ってください。映画ちびまる子ちゃん、イタリアから来た少年。一生忘れないよ。